皆さん、こんにちは。プレミアリーグでおなじみの審判であるマイケル・オリバー主審、ウェファチャンピオンズリーグのビッグマッチも担当されています。オリバー主審はコンタクトプレーで笛を吹かずに流すシーンが多く、判定をめぐってたびたび異論が湧き起こっている審判です。しかし、ワールドカップカタール大会グループステージ E 第2節の日本代表対コスタリカ代表の一戦では、前半からファウルを取る傾向にあり、日本のサッカーファンからは割と笛を吹いているな、ワールドカップ基準になっているという声が上がっているそうです。またこの試合ではカードも多く出ており、意味不明な判定が多くあったそうです。過去にはオリバー主審の判定で一悶着あったこともあるそうです。今回はそんなマイケル・オリバー主審の日本対コスタリカでの判定や過去の誤審について調査しました。まずは簡単なプロフィールからご紹介していきます。名前、マイケル・オリバー。生年月日、1985年2月20日。出身地、イングランド・ノーサンバーランド。所属、2003年からノーサンバーランドサッカー協会。カタールワールドカップグループステージ E 第2節の日本代表対コスタリカ代表で主審を務めたマイケル・オリバー主審。国際レフリーとしてこれまで様々な試合で審判を務めてきています。普段は母国のイングランド一部のプレミアリーグをメインとしており、インターナショナルウィークには欧州の代表戦だったり、欧州チャンピオンズリーグ本戦や予選でも笛を吹いています。そんなオリバー主審ですが、国内のイングランドプレミアリーグでも審判として非常に評価が高い傾向にあります。その評価を買われて今回のカタールワールドカップの審判団に選出されました。審判という役職は非常に複雑な役職と言えます。判定によって一方のチームにとっては良いレフリングであったとしても、もう一方のチームからすると都合の悪いレスリングなことも多々あります。人間とは残念ながら良いイメージより悪いイメージの方が先行してくることが多い生き物です。オリバー主審のみならず、そのチームにとって一度の誤審があると、そのチームの選手やファン・サポーターはそのイメージが強く印象ついてしまい、次回の試合では審判に対して警戒心を持つようになります。そんな役回りである審判という役職を世界トップクラスでこなすオリバー主審ですが、ピッチを離れて審判から離れるとイングランド代表を一サポーターとして応援するような人だそうです。普段から熱心にサッカーを応援しているそうで、真のサッカー好きなことがわかりますね。そんなオリバー主審の日本対コスタリカでの判定が物議を醸しています。試合前からオリバー主審が日本対コスタリカを担当することが発表されると、ネット上では嘘やろ、不安しかない、試合が荒れる点、ファールゆるゆるになりそうなどと悲鳴の声があふれました。キックオフ直後もこの試合の担当がオリバー主審であることが再びツイッター上で話題になると、オリバーがトレンド入りしました。オリバー期待しているよ、変な判定はやめてほしい、不安しかないといった声が沸き起こっている一方で、割と笛を吹いているな、ワールドカップ基準になっていると、オリバー主審のレフェリングの基準の変化を指摘するファンも見られました。この試合では両チーム3枚ずつのイエローカードが出、波乱の試合展開となりました。前半終了間際に山根美希選手がイエローカードをもらっていますが、お笑いコンビペナルティのボケ担当であるワッキーさんがオリバー主審の判定に苦言を呈しました。山根選手は前半途中からサイドで高い位置を取り、積極的な攻撃参加や中央へのパス供給により存在感を発揮しました。しかし前半41分に敵陣で相手選手を後方から手で押し倒したとして、オリバー主審から警告を受けています。するとワッキーさんはすかさず、今ので山根イエローはないでしょうと意味不明な判定に反応されていました。 SNS ユーザーからも、ないですね、このイエローは謎と賛同にメッセージが寄せられています。そんなオリバー主審は過去に
イタリアのレジェンド的存在であり、イタリア代表を優勝にも導いたゴールキーパーのブッフォン選手と一悶着あったようです。2018年に行われたUEFAチャンピオンズリーグでのレアル・マドリード対ユベントス戦にて、試合終了直前にユベントスの選手がレアル・マドリードの選手をペナルティエリア内で倒し、 TK の判定になった時のことです。これに納得のいかないブッフォン選手をはじめとするユベントスの選手たちはオリバー主審に猛抗議しました。しかし明らかに第三者から見た時、ファールの判定はおかしくないものでした。その中でも特に激高し、抗議の激しかったブッフォン選手は一発レッドカードで退場すると、結局そのファールで得た PK をレアル・マドリードがきっちり決めて次戦進出を決めました。この一連の流れは当時かなり話題となりました。特にブッフォン選手はブチギレに近い態度をとっており、正確な内容は明かされていませんが、どの過ぎている暴言を吐いたとのことです。また今シーズンに行われたイングランド一部プレミアリーグ大実節のアーセナル VS リバプール戦でオリバー主審が下した PK をめぐる判定も問題となりました。前半14分、エリア内に抜けたリバプールのフォワード選手のクロスがアーセナル DF の左腕に明らかに当たったように見えましたが、オリバー主審はこれをノーハンド判定にしました。 VAR ビデオアシスタントレフェリーにて確認を取ることもできましたが、オリバー主審は VAR での確認を取りませんでした。そして後半31分、アーセナルフォワードがリバプールの選手に倒され TK を獲得します。この一連のプレーにオリバー主審は TK の判定を下しました。この PK をアーセナルが冷静にねじ込み、試合はアーセナルが 3-2 で勝利しました。この2つの PA 内での事象について誤審との声が多いです。後半のジャッジに関しては PK と言われても仕方がないようには見えましたが、それでもかなり厳しい判定に見えました。それこそ前半のジャッジがありましたので、後半のジャッジに関してかなり不快感を感じるのは無理がないことに思えます。オリバー主審はプレミアリーグではおなじみの審判である UEFA チャンピオンズリーグのビッグマッチも担当されている名審判です。しかし判定をめぐってたびたび異論が湧き起こっているのも事実。ワールドカップという4年に一度の大舞台で名誉挽回することはできるのでしょうか。次戦からのオリバー主審の判定に注目が集まりますね。最後までご視聴していただきありがとうございました。コメントをいただけると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。